普段作ってる和食とかにもこうするとちょっとおしゃれになるよとかっていうのを教えていただけたので、改めて素敵だなと思いました。European Union Christmas Village is a part of a larger campaign, Perfect Match campaign, we run in Japan. And the objective of this campaign is to show to Japanese consumers how European and Japanese food and beverages mixed together result in a very delicious, tasty, nutritious and original dishes. But if you are wondering and asking yourself what is so special about European food and beverages and why it would be worth including them into your daily menu, the answer is very simple. The European Union food and beverages are not only very tasty, but they are also authentic, safe, sustainable, and of the highest quality. よろしくお願いいたします。前の方にぜひ。一つ目は、キャベツとそれからオイルサーディンのポン酢がけ。材料はたった、この3つです。ちょっとねお塩かけといてください。そしてこの上にですね、すいません、乗せるだけ。でさらに上からポン酢をちらりとかけて、これでもうすいません、出来上がりです。お魚美味しいでしょ。オイルサーディン美味しい。うん、さっぱりしてるし、本当にお酒飲む人も飲まない人も美味しい。そば団子のコンテチーズのせ、うん、これそば粉です。お鍋に入れます。こちらのお鍋、生クリームと水なんです。生クリーム、いわゆるコンテチーズ、これフランス産のチーズなんですけども、うんうんうん、これとのいわゆるマッチングがより良くなるということなんですね。はいはいはい、水と生クリーム入れちゃいますよ。はい、そしたらこれはちょっと丸めていきましょうね。はい、で上にこれコンテチーズなんですけども、おしゃれ、はい、こんな風に乗せていきたいと思います。はい、いかがですか。おしゃれ。そばの香りも感じるんだけど、上も下もいい感じにチーズみたいな。あ、こんなの家で作れるんだ。こんな、しかもこんな短時間で今食材何がいいかっていうと、やっぱりそれぞれきちんと安全で良いものじゃないとやっぱり出回れないんですよね。EU27 カ国で出回れるっていう安心じゃないと出回れないっていうのがすごく分かりやすかったので、はい、改めて EU 食材楽しんでいきたいなと思いました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。そうですね、もう本当に EU 食材っていうのが、思っているよりも身の回りにあって、なんかおしゃれなイメージがすごい強いんだけど、本当の日常の食卓にも使えるものもいっぱいあって、普段作ってる和食とかにもこうするとちょっとおしゃれになるよとかっていうのを教えていただけたので、なんか改めて素敵だなと思いました。